達也さんはご自身のお父様とは、はい、良好な関係でいらっしゃったんですか？いや、私もですね、信仰に目覚めたあたりでですね、だいぶ父とはギクシャクをすることでもありまして、でもやっぱり父がいていろいろ育ててくれたので、まあ、こういう人生が歩めてるっていう、その部分をすごくやっぱり振り返ってしていただいたことですとか、いろんな愛をいただいたことですとか、そういったことをやっぱり振り返って反省していった時にですね、父への感謝、自分がこうしたいって思いをこう理解してくれないっていうところよりも、父への感謝が深まったことでまた関係は良好になってまいりました。逆にそういうちょっとギクシャクした時期があったからこそ、お父様へのこう本当の意味での感謝ができるようになったっていうことなんですかね。ゆうさんはお父様との関係はどうですか？そうですね、ずっと悪くはなくてですね、まあ、そんな喧嘩もそんなしたことはなくてですね、ただ私がその父に関するこの感謝が深まった時ってどんな時だったかなと思ったのは、自分が実際にこの社会人になった時にすごく感じました。やっぱり大体のこう父親に関してはあまりこの接点が母親に比べて少ないっていうのは、多分どこの家庭もそうだと思うんですけども、お母さんはこの、ね、洗濯してくれたりとか掃除してくれたりとかご飯作ってくれたりとか、本当にいろんなことをこうしてくれてるところを目の前でこう見てることが多分多いと思うんですけども、その父親に関しては、ね、夜遅くまでこう仕事をして、で帰ってきて風呂入ってご飯食って寝るぐらいしか、で朝もちょっとご飯食べてるところを見て、ちょっと休みの日はちょっとボロボロしてるところしか見ないので、多分そう思うと、なんだろ もう怠け者ではないですけども、何してるんだろう、ね、そう思いましたよね。だから母の方がすごいしっかり仕事をしてるっていう風に見えてしまいがちなんですけども、実際にこう社会人の自分になって、あ、こんなに働くって大変なんだと、こんなに お金を稼ぐって大変なんだっていうのをなんかすごく実感しまして、そこからやっぱ父への感謝が本当に年数重ねるたびにすごく感じてきましたし、やっぱ実社会に出てやっぱ学生の頃には見えてなかった部分がどんどんこう見えてくるので、それから私は父へのこう感謝の思いがすごく深まってきましたし、本当にこう大学までしっかり行かせていただいて本当にありがたいなっていうのは社会人になって感じさせていただきました。私がですね、まあ、シンプルなんですけども、思ったのはですね、106ページのところなんですけども、この思いはよく人に通じると言います。つまり心の中である人を好きだなと思っていると、その思いがいつの間にかに相手に伝わり、相手もこちらに対して好意を持ってくれるようになる。そういうことが実際ままあります。また反対に心の中である人を嫌っていると、その嫌いな思いがいつの間にか相手に伝わって妙によそよそしくなっていたりもするですね。まあ、こうした、ところがあるんですけども、やっぱりこの人間関係ってところを考えた時にいつもこう思わせていただくのは、この相手のことがこう悪く見えてる時ってその人のこの短所とかその人たちの不満とか、まあ、そういう部分しかこう見えていない自分っていうのをやっぱいつも思い浮かべるんですね。例えば自分がこう嫌だなっていう人がいたとするけれども、いたとしたら、まあ、自分からしたらこう嫌なんだけども、じゃあ他の人から見たらどうなのかって考えた時に、その人とやっぱ仲良くしている人がやっぱ何人かいらっしゃるわけで、そう思うとこの自分から見てるその人とその人から見てるその人っていうのはやっぱこう視点が違うんだなっていうのは理解することがやっぱ一つ大事なのかなっていうふうに思います。で、私もそうしたなかなかうまくいかないなっていう方にこう出会う経験もいくつかしてるんですけども、その時によく総裁先生の方はこの相手 この逆にこう長所を見てあげること、そして相手にこの感謝することをいかにこう見つけるかっていうところをですね、まあ、よくおっしゃってるんですけども、私もこれをちょっと実際に実践してみまして、というのはですね、毎日その人のいいところを3つで、そしてその人にしてもらったこと、感謝してることを3つですね、毎日3つずつ書くんですよ。3つぐらいだと多分誰でも書けると思うんですけども、それを毎日毎日こう続けたんですけども、これ本当にすごく効果がありまして、1週間ぐらいしたらガラッと変わって、自分の中であんま変わった実感がないんですけども、相手のこう自分に対するこの当たりが強かったんですけども、それがだんだんこう柔らかくなってくるというか、あれなんでだろう、不思議だろうって思ってですね、いつの間にかこう素直に喋れるようになった、
そうした経験をしたんですけども、それはやっぱり書いてるうちにやっぱ自分の視点がどんどんどんちょっとずつちょっとずつこう変わっていって、やっぱその人のいいところがどんどん見えるよ、その人の感謝するべき点がどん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 こう見えてきたと。それで自分の心が知らず知らずのうちにこう変わっていって、でそして仲良くですねできるようになったのかなというふうに思うんですけども、これを体験した時に本当になんかある意味のこの神秘体験をしたというか、あれ同じ人なのかなこの人っていう感じの、もうそんな気づきがありまして、なんでこうそうやってまあ簡単なことなんですけども、毎日毎日その人のいいところ、そして感謝するところをですね変えていくっていうのが、なんかこの人間関係の一つポイントなのかなというふうに思わせていただきました。やっぱそうしたこのいかにこう器を広げるかっていうことがやっぱ今世の人生修行でもあるかなと思いますので、なのでまあそうしたことを実践していくとなんかヒントがあるんじゃないかなというふうに思わせていただきました。実践論に基づくいい話をされますね。じゃあ達也さんのいいところ3つじゃ今佐藤さんはですね、本当にこのミスがまずない、そしてフォローがすごいきめ細やかでして、であとかなり気遣いがされてですね、本当にまめにこう連絡をくださったりとかですね、私も今は福岡と広島でですね一緒にそんな仕事する機会は少ないんですけども、私がこう1年目の時にはすごく密に、まあ、本当にご迷惑をおかけすることの方が多かったんですけど、まあ、でもその中でもこの丁寧にいろんなこの業界のこととか、まあ、あとはこの、まあ、航空の各出版のこととかですねこう教えていただいて、それが本当に今こうして広島支社でこうできているという支えになっているかなというふうに思っております。さっきの言葉に嘘はなかったようですね。そういう取り調べですか。今のゆうさんの話にもありましたけども、やっぱりこの苦難困難っていうのは達也さんの話もありましたけども、何一つこうやっぱり無駄がないというのはこの人生におけるなんかこう法則っていうのもなんか感じさせていただきますよね。でこの148ページにあるのがですね、人間は生きていく過程においてさまざまな困難にぶつかります。つまりそうした中で魂修行をしていくわけです。これはあらかじめ計画されていることです。困難とはどういうものでしょうか。すなわち病気があり、貧困があり、挫折がある、失恋があり、事業の失敗があり、友人の離反があり、愛する者との別離がある、嫌いな人との出会いもあります。さらには年を取り、醜くなり、体が不自由となり、やがては死んでいくのですと、まあ、いうことで、まあ、実はこのお父様との関係というものも、まあ、A さんご自身が生まれてくるときに決めてきた、おそらく前世で解決しきれなかったこの魂の問題集を解決するために今世こういった関係性でお二人で決めて、よし今度は息子として父親として生まれてくるから前回解決できなかった問題を一緒に解決していこうということで生まれてきたというふうに思いますので、ぜひこの問題今苦悩されていると思いますが必ず解決できますので、そういったこともぜひまずこう大前提として信じていただくということも大事かなというふうに感じさせていただきました。